咳やくしゃみで消費するカロリーはどれくらい？ダイエットといえば運動や食事制限を思い浮かべるけど、実は僕らは普段の生活の中でもカロリーを消費しているのだ。脂肪 1kg を燃やすには 7200kcal 必要って言われてるけど、意識して運動しなくても消費は進んでいるのだ。洗濯や掃除みたいな家事はもちろん、電話で話すだけでもカロリーは使われているのだ。さらに驚きなのは、咳1回で 2kcal、くしゃみ1回で 4kcal も消費するんだって。くしゃみ1回で 100m 走ったのと同じカロリー消費なんて面白いのだ。でも風邪ひいてくしゃみで痩せるのはちょっと嫌なのだ。